始めましょう。前回はもろもろの情報量の話をして、で平均情報量っていうのを、まあ、これをエントロピーって言いますよ、別名こう言います。で、今相対エン、そういう意味で、条件付きエントロピーの話をしているところですね。でちょっと復習しましょう。で、条件付きエントロピーっていうのが上限があるという話を、前回を、したと思います。で、すいません、自己エントロピーで H の ZY だとかって、まあ、こんな風に、条件付きエントロピーというのが、定義される。記号の意味は条件付き確率等を使って、書くということになります。で、今日はこれの話をもう少し続けましょう。で、情報源が XYZ 点々点っていっぱいあるという話で考えてますが、それが典型的に成り立つような話っていうのは文字列ですね。事象を文字とします。そうすると最初の文字の情報源が X、2番目の文字の情報源が Y、 次が Z というふうに考えると、それぞれ の、 文字列に対して、条件付きエントロピーとかですね、そういうのを考えることができるということになります。で、このコンテクストでもう一度書きましょう。そうすると H of X っていうのがあって、これは一文字の、が生ずるという事象、各文字が独立な場合の自己エントロピー、一文字ですね。で、もちろんそれぞれの文字の取る確率は P1 から P なんとかまであるわけですから、それぞれは取る確率は違うけれども、独立に生じているということになります。でこれを、F1 と書きましょう。一文字なのでですね。それからあと各文字が等確率の時の自己エントロピー、これは特別なのでこれ F0 と書きましょう。ログのマイナスログ M で書ける話ですね。そうすると一文字目が分かった時に二文字目の持ってる条件付きエントロピー H の Y コンディションで X ですね。ということでこれを二重字と言っていいのかとか微妙なんですけど、二重字の条件付きエントロピー、これは二文字なので F2 書きましょう。の以下同様にいくわけですけれども、1番目の文字と2番目の文字が分かってた時の3番目の文字がどれだけの自己エントロピーがあるか、条件付き自己エントロピーですね。30字の条件付きエントロピー、まあ、これは F3 と書きましょう、まあ、こんな風に点々点といくことになります。で、先に例を英文でこれ考えると、これどんどんいくのは分かると思います。40字50字 N 十字とこういくわけですね。で、そうすると英文の場合は随分研究が進んでいて、日本語と違って文字の数が少ないし、もう一冊ならに書くので統計も取りやすいということで、英文はシャノンが、1950年代の論文書いてから随分まだ計算機もないような時代から一生懸命統計取ったりとかですね、やった人がいて、結構いろいろ文献があります。で、英語の場合 F0 が 4.70、T を2と取ってるビットの単位です。それから F1 が 4.14、 F2 が 3.56、F3 が 3.30、 それから
点々と来て、 F8 が 2.35 って、まあ、これぐらいの文字数、あ、文字数じゃなくて条件付きエントロピーということで、前の値が分かってるとどれぐらい分かるか、次の情報があるか、まあ、だんだん減ってくるわけです。でちょっと例を、これちょっと順番に見ていきましょう。ごめん、ちょっとズームで引きましょう。これは私がやったんじゃなくて、情報理論の本から取ってきました。でこれ、英語の第0近似ですね、 F0 ですね、0文字だけ、要するに全部等確率で、一応アルファベットの大文字のプラス空白で27文字として、書いたの。要は全部等確率なので、ランダムにサイコロ振って並べると、まあ、こんな文字列が出てくる。これはもともと全くランダムにシャッフルしてるわけだから、これはまあ当然何の意味もないっていうのは分かると思います。じゃあ次、第一近似、これは2文字の組み合わせがどういう確率で出てるか、あ、ごめんなさい、第一文字だけだから、ごめんなさい、例えば E が出やすいとか A があんまり出ないとか Q なんかほとんど出ないとかって、そういう確率で、あと独立だと思ってやるとこんな風な、で当然英文って空白で区切りますから、空白がいっぱい、確率的には多いので、空白がたくさん出てるということになって、まあ大体英語の文字列の出現頻度に合わせて、ランダムに独立にプロットするとこんな文字になるんですね。じゃあ次行きましょう。ここで順繰りにやっていくわけですね。第2近似、これどうなるかっていうと、今度は2文字で統計を取って、27×25、 あ、26かだけの場合の数があって、それを、統計を取って、でその確率に合わせてこうプロットする、2文字ずつですね。UR を出して、次は UR に対して T が出て、 RT に対して E が出て、まあ、こういうふうに、確率で振って出してやるというと、まだ最初に比べると結構マシになってきてるのは分かると思います。情報量が 3.56、 だいぶ減ってる、だいぶ減ってるってことは、前の2つでもってかなり次が予測できるってことですね。まあ、もちろんこれが0になったらもう全て決まっちゃうってことだから、どこまでいくかって話ですね。で次、第三近似、3文字だから、これ一生懸命統計取った、その統計データに基づいてサイコロ振って出してるわけです。3文字なんで、これも莫大な数、よくやったなと思いますが、こんな感じの、文字列、だんだん英語っぽくなってきますよね。という具合にこう次々にやってった人がいるわけだ。第四次近似、ちょっとこれもまあやっぱり計算機があればこんな統計取るのあっという間にできて、計算言語学とかですね、そういう分野でこう盛んにやられてる話です。まあこれは初期の話ですね。第四近似で書くと、アンダーバーを書いてないけれども、まあこんな感じで、4文字まで使うと結構それっぽい単語が出てきますよね。でこれが、第五次近似、もう単語じゃないような単語はあんまり出てこない、さすがに。第五次近似ですから、最初の5文字が与えられたら次の文字がどうなるということで、確率分布取ってますから、まあまあそこまで来ると本当にある本当に単語になるようなものしか確率的に出てこなくなりますから、乱数出して振っても、まあ単語が選ばれてくるということになります。ということで、これ5文字までってことですね。だから第5次近似まで、345で、ここら辺ほとんどもう変わらなくなってるので、F8 とそんなに違わないんですが、だいたい 2.35 とか 2.4 とかそれぐらいの条件付き総合エントロピーで、これぐらいのものが出てくる。全くランダムにやってるのに比べると、かなり分かるということが、言えると思います。ということで、結構過去の情報をしっかり取ってくるとそれなりのことが分かるということが、まあ、目に見えて理解できると思います。ということで、ちょっと今
もうちょっとこれ精密に議論しましょう。そうすると F0 これはログ M マイナス P なのでマイナスログ M 分の1M 文字だとして1から M 文字なのでこれはログ M ですね。ということで M 項の文字が等確率で出るとすると F0 はログ M ということになります。 H1 あごめんなさい F1 はこれは一文字なので条件ついてないけれどもこれは H of X ですね。これはマイナスこれが一文字ですね。さっき書いた一文字 F2 これは一文字が分かったとしての次の話ですね。 H の Y コンディションド X でこれは XI と YJ の組が出てくる確率で鳴らす。で何を鳴らすかというと情報量としてはXI で条件 XI が分かった時の Y の条件付き確率それが、条件付きエントロピーの平均すれば条件付きエントロピーということなので、これを計算するということになります。でこれもうちょっとばらして書くとちょっとこれは補足をしますと P of 同時確率とそれから個別の確率の比でもって条件付き確率が決まってますから、これをばらすと P of XIYJ と P of X の差に分けられてでこういう形で書けます。あっとごめんなさい、X だけで、Y で足すとこの部分が消えますからX についてこういう形で書けばいいということになります。したがってこれは 1,2,X という形で書くことができます。これは XI、YJ というのが2文字が一つの事象として見た時の、自己エントロピーということになります。 F3 はもう一つ書きましょうね。これは3文字なので XI が1文字目と2文字目が分かったとき3文字目の持っているエントロピー条件付きエントロピーということになります。でこれも XYZ で XIYJZK が組として出てくるこの確率がで平均します。何を平均するかというと、条件付き情報量P の XIYJ で条件付けられた ZK の条件付き確率それのログを取ったのでマイナスログを取ったので、条件付き情報量でそれを XIYJZK が発生する確率で鳴らしますから、平均条件付きエントロピー条件付きエントロピーということになります。でこれもさっきのこれと同じことをしますとマイナスの XY で XY で平均しちゃうのでここのところは条件付き期待値は結合確率をその条件付けてる確率ではあるのでここはこうなってごめんなさいね ZK が消えるね。だから Z じゃなくて XY が残る失礼しました。なので XYZ の同時エントロピーから XY の同時エントロピーを引いたものこれが F3 3文字目の持っている条件付きエントロピーということになります。でこれ以下同様にすると煩雑になるだけなので最終的な結果だけ書けます。それから N 文字になると XYZ と点々っていかないので一文字目二文字目というのを表して X1X2XN N 文字が同時にこう発生している時の条件付きごめんなさい自己エントロピーから
n-1 も、まあ、これですね、この時の、条件付きエントロピーというふうに、定義されることになります。一応記号で書いておくと、マイナスシグマの x1 から xn の、ここで書いてた xi とちょっと紛らわしくて申し訳ないんですが、意味は多分分かっていただけると思うので、くどく書きませんが、それぞれに対応した文字を代表していると思ってくださいということで、これをさっきと同じようにばらすと、n 文字の自己エントロピーから n-1 文字の自己エントロピーを引いたものが、ちょうど N10G 条件付きエントロピーということになります。で、もう一度この HXY 一気に書いちゃいましたが、これ実はこれ黙って書いちゃいましたけども、これは、結合エントロピーですね。同時エントロピーと言ってもいいし、結合エントロピー、ジョイントエントロピーということになります。ということで、H の X1 から Xn っていうのは、これは N 文字が2に並んだ時の、持っているエントロピーということで、これは条件ついてないので N 十字のエントロピーというふうに呼びます。そうすると、これ Fn が、N 十字のエントロピー、Fn が条件付き N 文字の条件付きエントロピーだったんですけども、それは、N 文字 N 十字エントロピーから N-1 十字エントロピーを引いてやればいいということになります。一つの文が M 通りの文字の可能性が、文字としては N 文字あって、でそれが、N 個並んで一つの文章ができているというふうに考えましょう。そうするともう一つ GN として、これが一文字あたりの情報量ですね。一文字あたりの平均情報量ね。1番目の文字が PK ログ PK という情報量で、 N 文字あるので、全部で N で足したやつを N で割ってやれば、一文字あたりの、平均的に持っている情報量ということになります。したがって GN というのは N で割ったものに等しい、1番目2番目3番目と同じ確率に従って出てますから、結局シグマ取ってうんぬんというのは結局同じことになって、N 文字 N 十字のエントロピーを N で割ったもの、それがちょうど、ここで一文字あたりの持っているエントロピー情報量ということになります。そうすると今 F とそれから G というものを定義しました。文字の列の、情報的な扱いをするのにあたって、G と N と F と2つ考えましたけれども、これに関してこんな定理が成り立ちます。N 個の文字があって、要は N 文字のある文章があって、その文章がその順番で並んだ文章が出てくる結合確率、これを P of X 1点点とこう書きましょう。それから Xn-1、 これは X1 から Xn-1 が出て、の後に続く条件付き確率、まあ、こういうふうに、定義というか書きましょう。まあ、さっきかもうすでに書いてますけども、意味はこういう意味で使ってる、こういうことですね。で FN はあそこに書きましたけれども、これはこの条件付き確率を発生確率で鳴らしたもの、これがということになります。これが定義ですね。でこういうふうに定義してやると、 Fn は N の、N の単調現象関数になる。それから
FL と G の関係として N の F について F と G についてもこんな関係が成り立ちますというのを、定理としてまとめることができます。これ順番にちょっと見ていきましょう。確かに成り立つということを確認しましょう。これ FN から FN-1 を引いたものですね。これが FN で、F の N-1 を引いたものです。でこれは何文字が条件付けられているかということが重要ですので、これはサフィックス1個ずらしても基本的に同じ X2 から XN-1 までやってもこれは同じ値になりますよね。文字数だけが問題ですから。そうするとこれはマイナスシグマの X1 から XN のちょっとくどく書きますけどこんな風になりますね。でこれ X2 から XN までですけども、これ P of X1XN を全部足す平均すると X1 についてはここにしか入ってないので、ここに X1 を加えてここに X1 を加えても同じことに、こっちには X1 入ってないということで、こうやってマッチすると、この同時結合確率でくくれる、これ割るこれでくくれるわけですね。ログの XN-1 というふうにくくることができて、マイナスいらないね、これすいません分母を逆にしたのでマイナスいらないですね。そうするとここで先週やったのと同じログに関する不等式を使うと、こういう不等式が成り立つ。ログ W は W-1 よりも小さいということで以下になるということで、こういう形で置き換えることができるということに。あとは XY について前回やったのと全く同じで、コンディションの数がちょっと違ってるっていうだけの話なので、ここから先は、トントンとやっちゃいますけれども、この結合確率をこの分母の条件付き確率と、この、条件付けてる部分の結合確率で掛け算してやってでします。そうすると、これバラすと ここが、キャンセルされて、あとは確率だけの積になりますので、ということで、これは 1-1 で0、したがって、ここで FN が FN-1 よりも小さいということで、確かに単調現象だということが分かる。それから、これはもう定義そのものだからいいですね。FN イコール、N の GN 引く N-1 の GN-1、 これはさっきやった通り N 文字の自己エントロピーから N-1 文字の自己エントロピーを引いたものが FN に相当しますから、これは一番目の式はそのままということになります。であとこれですね、これはこの FN と GN の関係式を使う。そうすると F1 は G1、 N イコール1ですから F1 イコール G1、 これは OK から F2 は2倍の G2 引く G1、 FN イコール GN 引く1なので、これざーっと全部足してやればクロスタームがドーンと消えて、ここだけ残りますよね。したがって N の GN ということで、確かに、この式も成り立っているということに
なります。で次これを示すとほぼ終わり。で FN は単調現象でしかも値は当然正ですから消しちゃいましたけど、極限が存在、有限の極限が存在するってのはこれはもう次数の連続性から明らかなので、極限値も必ず有限の極限値が存在する。GN-FN を計算します。そうすると FN、まあ、F だけで、この輪のうちの FN だけ1個くくり出す。ですから今度は N-1 枚の輪に分けて FN の方に入れると、まあ、こういう形で、N 分の 1-FN で、これはN-1 まで FN 足してますから、N プラス N-1GN たす1なので、まあ、こういう形で、G で置き換えられる。そうすると N 分の N-1 の GN-1-FN と N 分の N-1 でくくるとこうなります。で FN よりも FN-1 の方が大きかったので大きいやつで引くと必ず小さくなる。引く FN-1 でここまで来ると N どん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 落としていけますから最後 G1-F1 で落とせて、で G1 イコール F1 でしたからこれは0。したがって GN の方が FN よりも大きいという関係が成立することになります。で GN もこれも文字数が増えると一文字あたりの平均情報量がどんどん小さくなっていくということが、GN をさっきのこの関係式ですね、この関係式から繰り出すと、まあ、こういう形になります。でこれは大きいのでどんどん置き換えていくとこれが0になりますから確かに、GL も単調現象ということになります。で F も G も単調現象なので、極限があるというのは明らかで、行った先の極限というのはこの関係N 分の FN ですからこれで N をインフィニティに持っていった時のことを考えると F の極限と G の極限が一致するっていうのもこれから分かるということで、これも成り立って、でしかもこれは G に等しいということになります。でこれのことを極限エントロピーというふうに呼びます。で A 分の場合はさっき、F8 が、約 2.35 って言いましたけども英語の文章の場合はだいたいあれであれ以上小さくならない、あそこが極限 2.35 約だぐらいということが、英語の場合は示されています。まあ同時確率分布をどんどん計算して評価していけばいいだけのことなので、まあ、膨大な統計を取ると、まあ、こういうことが分かるということになります。で全くランダムに等確率に出ている時の値とそれからこの極限エントロピーとの比ですね、これを相対エントロピーというふうに呼んで、それから 1-H 分の F0 これを冗長度というふうに定義します。で冗長度リダンダンシーですけども、冗長度どういう意味かっていう と、冗長度が1ですよと、冗長度が1つまり極限エントロピーが0ってことですね。極限エントロピーが0ってことは次の文が何だか分かっちゃうってことですね。次の文字が何だか分かっちゃう、逆に言うと文字を
どんな文字をつないでも意味持ったものにならない。冗長度が1ですから、もう全く冗長なので、意味を持ったものにならない。で、ゼロの時っていうのは、全ての文が意味を持ったメッセージということになります。まあ、ということで、統計的に評価した、値というのが、まあ全くランダムに出る F0 と比べてどうなってるかということで、冗長度というのが定義されて、それに合わせて、まあ、それで冗長な言語だとか何だとかって、まあ、なかなかそういう話には直結はしませんけれども、まあ、そういったような評価をすることができる。まあ、特に日本語とか、中国語とか表意文字を使っていると、文字の数が数十万字とかありますので、とてもこういう統計に乗っけることすらできませんので、まあ、とても一律な評価をすることはできるわけじゃないんですが、まあ、こういう考え方で、メッセージと、それからその持っている情報量というのを評価することができるということになります。ということで、これが、条件付きエントロピーの話ですね。エントロピーとして考える必要があるものがあります。で、それを相互エントロピーというふうに呼びます。で、これは、まずは自己エントロピーから表現します。また2つの情報源に戻って、センシングシステムのに対応するような状況に戻って、情報を発信するところと、それから受け取ったところで、センシングチャンネル、あるいは通信チャンネルを取って受け取った Y という、情報源との関係を見ましょう。で、相互情報量というのを定義しましたね。XI と YJ というメッセージの持っている相互情報量、これはどう定義したかというと、これは前回の定義ですね。 P の XI、 これは、対象の形で定義されてますので、 P of XI YJ、 まあ、こういう形で、相互情報量というのを定義しました。で、自己情報量、XY についての自己情報量っていうのは、これも当然考えられて、I of XI、P、XI、YJ とこう書かれる。XI と YJ が、同時に出た時のその持っている情報量なので、セミコロンとコロン、カンマと、えらい、ちょっとした違いですけれども、意味するところは全然違うので、まあ、ここぜひ注意してください。相互情報量と、それから自己、2つの事象がひとまとめに考えた時の自己情報量ということになります。で、そうすると相互情報量、これログなのでばらせますよね。で、ばらして考えると、 I of XI YJ というのは、I の XI とそれぞれの自己情報量の和から、XIYJ の同時としての自己情報量を引いたものということになります。これはもうログの関係だけで単純に導くことができます。ということで、この文ですね、XIYJ の相互情報量っていうのは、まあ、こういう形で定義されるということになります。で、これを平均したものが、相互情報量を平均したものがエントロピーですね。平均情報量ですが、エントロピーですから、相互エントロピーというのは、これはどう定義されるかというと、期待値を取ったので、平均値を取ったので大文字の XY にして、 XYYJ の発生確率でもって相互情報量を平均してやったもの、これが相互エントロピーで、これはもう今までの定義通り平均してやるとエントロピーになる。
P of X は XIYJ をかけて平均する。でここに入れるとそれぞれのところに P of XIYJ がかかって平均されます。そうすると相互エントロピーはここは X ですね、 HX、 それからここは HY で、ここは何かというと先ほどやった同時の自己エントロピーということで、エントロピーの関係で書くことができます。でこの、XY の自己エントロピーですね、これは書き表すことができます。でこれはどうしてかというと、これは XY の自己情報量、あ自己エントロピーは、P of XIYJ ログ P of XIYJ、 これで計算されるわけです。でこの結合確率を、条件付き確率と条件付けてる確率の積で書き表すこと、これログはここまでかかるね。いますので、そうすると、前半の方は、X で条件付けられた Y、条件付きエントロピー。だから後半の方は、Y の方は何もないので、計算して消えちゃって PX になるから X だけのエントロピーということになります。でこれ条件付けの方を逆にすれば同じく。Y で条件付ければ HY プラス HX コンディションド Y という形で、導くことができます。したがって、条件付きエントロピーを使って、相互エントロピーというのを表すことができます。相互エントロピーと条件付きエントロピーの違いというか関係がこういう形で、対照的ですけれども、こんな風に書くことができる。これは単純に代入するだけなので分かると思います。でこの関係を 別に絵にしたからどうってこともないんですが、ちょっと見やすくまとめて書くと、自己エントロピーがこうかけて、それから X の自己エントロピーと Y の自己エントロピーがそれぞれあります。で、この2つが合わさると、こんな形の、XY の自己エントロピーが得られる。でこの関係は何を表しているかっていうと、ちょっと同じ絵になるかと、同じ大きさになるように書いたつもりなんですが、こいつがこんな関係になっているというふうに見ることができます。全体の HXY っていうのはそれぞれの相互条件付きエントロピーとそれから相互エントロピーでもって足し合わせて書き合わせることができるということになります。もうちょっと HX の方は、この条件付きエントロピーと相互エントロピー、それから HY の方も、条件付きエントロピーと相互エントロピーの割になって、こんな形の、関係が成り立つということになります。そうすると、この絵を見ながらもう一度 Y コンディションド X のこの条件付きエントロピーですね、これは X から Y に伝達する際に、平均情報ですね、X から Y に情報を伝達します。その時にY に
来た時に伝送路でその間に加わった平均情報量、それが、X が分かった時にさらに Y の持っている情報量、平均情報量、あるいは、条件付きエントロピーということになります。で、HY というのが、Y が発生している情報量、平均情報量、これが今の、伝送路で加わった情報量と、伝送路で加わった情報量と、それから XY の相互エントロピーということは、これは元の X から伝わった正味の情報量、実質的に X から伝わってきた正味の情報量を表しているということになります。で、 Y の方で条件付けられた条件付きエントロピー、これは何でしょう。これは今センシングシステム、あるいは情報が伝達されているシステムで考えると、YJ というメッセージがを受け取ったときに、じゃあ元の X は何だった、それの条件付き確率ということです。受け取った Y から X はどうなってたかということを推定しようと思ったときに、どれだけ情報量が戻せるか、どれだけの X が復元できるか、そういうふうに考えることができますということで、これは YJ から XI の不確定さ、あるいは曖昧度と言ってもいいかもしれません。ですから、通信路で何か余計な情報が加わる、まあ雑音と言ってもいいですけども、で加わっちゃった分があるので、逆に元を推測しようと思った時も、推測できるのは、ちゃんと伝わってる正味の情報量だけがちゃんと推測されるという話で、まあそういう意味で、行きも帰りもまあちゃんと辻褄があった定式化になっているということになると思います。で、そうするとこれは一般的な場合ですね、XI の方が N 個の有限個の状態があって、受け取った Y の方は M 個の、こう書いてあります、 X1 から XN まであって、でここからこう伝わってきて Y1 から YM までありますよ。で、ここでの伝わり方は XI の時に YJ というのが得られる条件付き確率、これを使って、こちらの Y コンディションで X というのは計算されますけれども、逆向きの P of X、YJ が受信された時に、じゃあどの X から来てたんだというその確率ですね、いうものを見てやると、こちらの HX コンディションで Y が分かるということになる。一般の場合こういう形になります。で、最も単純な場合で、まあある意味、状況がちゃんとクリアに見通せるような、そういう、単純な場合ですね、二元対称通信路、これが通信理論でも、ベーシックなものとしてよく使われます。バイナリーシンメトリックチャンネルというふうに英語では言います。で、バイナリーなので2値しかない。X1 と X2、2値なので0と1しかないですね。で、0は X1、1を X2 としましょう。で、こういう2つの状態があって、で、受け取る側も2値。こっちが0で、こっちが1。まあ、単純な話。0、1の信号を、0、1のコードを送って、0、1がどう受信されるかって、まあ、それだけのことです。で、組み合わせが4通りしかないので、まあ解析もしやすいし、全貌が分かるということで、これがよく使われます。誤り確率を
これを PE として一つのパラメータで決まるとします。つまり、0を送ったのに1と送られちゃう確率が PE、 それから1を送ったのに0と受信されてしまう確率も PE ということで、対称な通信だという意味です。誤りの仕方が対称になっているということです。一気に書いちゃうか。そうするとそれが決まると、P の X1 を送って Y1、 つまり0を送って0ってなる確率は 1-P、 ね、それから P の1を送って1を取る確率も 1-P、 ここは P の0を送ったのに1が届いちゃう確率、それから1を送ったのに0がついちゃう確率、それもそれがそれぞれ、P ということになります。実質的に送れる情報量、さっきからこの i の x セミコロン y ですね、相互エントロピー、これはどれだけかというと、送る情報 hx が決まらないと決まらない話なので、じゃあ送る方はとりあえずこちらも対象で、0と1が等確率にしましょう。そうすると hx、 これは1ね、等確率の時が一番エントロピー大きくなりますので HX は1ということになります。で HXY は Y で、この結合確率を、条件付き確率を PX の積でばらすとこうなって、ね、こういう形で、計算単純なので全部書き出すことができて、ここで P of X1 X2 が2分の1、それから、それぞれの条件付き確率の、0,1 の間の関係が PE で、まあ、こういう形で情報が伝わるというのが分かってます。これ全部放り込んで、計算できます。で計算すると、面倒くさいので BSC と書きましょう。そうすると BSC のエントロピーは 1-P、 計算すると、こうなるというのが、計算で出てきます。ということで、これ、前に HX の、エントロピーの話をした時の思い出していただくと、これはちょうど、マイナスのエントロピーになってますから、ちょっと前の図を思い出していただくと、HX は P でプロットするとこんな風になっていて、2分の1の時になった。で今は、マイナスマイナスの時にこの形になりますから、1たすになってるので、ちょうどこれひっくり返しになってるんですね。これが i の xy、2元通信路の i of xy ということになります。そうすると誤り率が2分の1の時は0、つまり全く情報が伝わらないわけです。ということで、まあ、それはそうですよね。もちろん、もともと出てくるのが同じ確率で出てる時に誤り率がちゃんと伝わるのと
間違って伝わる確率が2分の1、2分の1だったらもうこれはわけわかんない、まあ、全くランダムですから全く情報が伝わらない。確かにその通り、あの直感にも合ってるということになります。で、まあ、そんな遅い通信チャンネルはないけど、例えば毎秒1000ビット、毎秒1000ビットこのチャンネルで送ります。ただし誤り率が、0.01 としましょう。つまり 1% すごい誤り、普通こんなことはないんですが、1% の誤り率とします。そうすると 1000×1-0.01 イコール990ですね。ちょっと毎秒990ビット遅れると思っちゃいけないね。そうはいかない。 XY はこれ計算すると 0.919207 なので900、約919ビットしか伝わらない。誤り率 1% といっても伝わるのはその 99% 伝わるわけじゃなくて919ビットしか伝わらないということで、実質的には、8% ぐらい情報のロスがあるということになります。まあ、これ当然ですよね。どれが誤ってるか分かんないわけだから、きっちり誤った分だけが伝わらないようなうまい話は全くなくて、誤った分だけがきっちり伝わるぐらいだったらどれが誤ったか分かってるわけだから全体が伝わる、まあ、そういう話になるということになると思います。ということでちょうどキリがいいのであと 2,3 分ですが今日はこれで終わりにしましょう。